これないかな。割れてる。まあ、面白い。なんかマジラグい。えぐいえぐい。うまくね俺なんか。エイム良くなってて最近。アスパスのあれにやってるやん。レイナの目がなんかやわくなったの見たけど。タイム欲しいっすよね。